どうもみなさん、内田です。今回は三国志大戦というゲームの動画になります。いきなり三国志大戦のゲーム動画を見てもどんなゲームなのか、よくわからないと思うので、最初に簡単な説明をします。こちらがゲーム画面です。このゲームは武将を操作して、敵の城を攻め落としたら勝ちになります。逆に城を攻め落とされたら負けになります。時間切れの場合は城に与えたダメージ量で勝敗が決まります。城の体力を示す白ゲージが画面上部にあるので、これで勝ってるか負けてるかがわかります。敵の城にダメージを与える方法は、自分の武将を敵城へ密着させるか、内乱を発生させるかの2つがメインとなります。次に武将の説明をします。武将は画面中央に並んでいるこいつらです。赤い武将が自軍の武将で、青い武将が敵軍の武将です。武将には武力や兵種、計略が決まっていて、それらをうまく操作して敵武将を撃破し、有利に戦いを進めます。兵種は騎兵や槍兵、弓兵が主力で、三すくみの要素があります。それ以外の兵種には三すくみの要素はありません。画面の武将には、武将名と武将の顔アイコン、兵種アイコン、武力が表示されています。武将の計略については画面下部に表示されています。計略は式という六角形の弾を消費することで使用できます。計略の横にあるのは、兵法、という、1試合に1回だけ使用できる特別なスキルです。画面右上にあるのはミニマップで、赤色と青色になっています。これは武将がその上を通ることで自分の色に染めることができ、ある程度自分の色に染めた状態を維持すると、敵の城にダメージを与えることができます。説明は大体こんな感じでしょうか。それでは試合の動画へ移りたいと思います。あ、その前に言っておきます。内田は三国志大戦4が稼働したての頃以降プレイしておらず、最近またやり始めたばかりなので、超絶下手くそです。ですので、スーパープレイとかは期待しないでください。あと、試合動画では音量が上がるのでご注意ください。うお、敵軍のカードが眩しい。こっちはやっと1勢力で戦えるようになったばかりだというのに。汚れちゃった受け継いだ天下揺るがせはしない。かける、仕掛けよ。また流浪の日々かよ。仕掛けよ。我が目及ばずか。引き揚げた感じかな。殿、ご無事で。
私が行こう。かける！
己の道を切り開く。よし、殿、ご無事で。仕掛けよ。近寄るな。我が地望で名脈を取ってくれよ。もっと強くならなければ。悪雷天理はここだ。仕掛けよ。行きなさい。仕掛けよ。行きなさい。仕掛けよ。ならなければ。仕掛けよ。負けられない。オーグ解放アスター。仕掛けよ。仕掛けよ。お星様、我が地望で名脈を取ってくれよ。光る。殿、ご無事で。仕掛けよ。強くならなければ。軟弱な男ども、道を開けよ。ここで受け継いだ天下、揺るがせはしない。仕掛けよ。行きなさい。視野が足りぬ。攻めよ。かける。近寄るな。行きなさい。かける。我が目及ばずか。ここで負けられない。行きなさい。行きなさい。
この地に準ずるのみ。アクライ天意はここだ。屈しません。僕じゃ無理なの？いざ。試合は無事勝つことができました。今回の動画ではゲームの説明のために動画を編集していて長くなりましたが、今後は試合動画だけを上げていくつもりです。三国志大戦の動画は不定期で上げていこうかと思いますので、もし興味を持っていただけたら次回もまた見てください。ご視聴ありがとうございました。